はい、皆さんこんにちは、星の子です。今日は年末に向けてのお掃除をしたいと思います。そんな一日の朝からの様子を撮影しました。じゃあまず朝洗顔していきます。洗顔はこのダブのセンシティブマイルドクリーミーっていう泡洗顔なんですけど、このクレンジングタイプの方は私がいつもずっとね長年愛用してて、動画とかでもね何度も紹介してるんですけど、それの泡洗顔タイプです。なので結構信頼して使える洗顔で、クレンジングの汚れも洗うたびに潤いで満たしてくれるような洗顔で、あと敏感肌用なのですごい、ね、肌に優しくて、濃厚美容液が 40% 含まれているので、とにかくもう潤いで満たされるっていう感じの洗顔です。感じで、この泡がすごいもちもちなので、この泡でくるくるくるってやりながら洗顔するんですよ。なんかついゴシゴシしちゃうってこともなく、この泡で洗うので肌に摩擦とか刺激を与えることもなく、汚れをねちゃんとしっかりと洗い流してくれる感じもするし、洗い心地もすごい気持ちいいですよ。泡で出てくるタイプは朝ね泡立てなくていいので、それも楽だし、まあ今朝使ってるんですけど、夜に使うのももちろんおすすめです。もう潤いでちゃんとしっかり守ってくれてる感じがあるので、急いでこうスキンケアをする必要もないし、突っ張る感じもなく、そこがねすごくクレンジング同様めちゃくちゃ大好きなところなんですけど、肌荒れしやすい敏感肌の私にはとっても使いやすいです。乾燥しやすいって方とか、まあ、すくわれしやすいって方とかも多いと思うんですけど、無添加で低刺激なので、赤みが出ちゃったりとかヒリヒリしやすいってこともないので、安心して使えるのでぜひ使ってみてください。こちらよし、じゃあやることやるか。
キムさんはこれからトリミングです。バイバイキム。ちょっと休憩。最近ハマってるハチミツ生姜。3時ぐらいになるんですけど、お昼ご飯を食べそびれてしまったので、コンビニで買ったサラダ、ゆで卵。あー運動した。リオ出てるよ。はい、うん、うんうん。年を迎える前に大掃除みんなすると思うんですけど、大掃除をやらないっていう風に目標にしてたので、年を越すまでにやりたかった掃除はもう全部終わりました。疲れた疲れた。黒トリュフ、これ今めっちゃハマっちゃってちょこちょこ食べてます。昨日またまとめて4缶買ってきました。じゃん。ちょっとお正月のいろんなアイテムを買ってきました。かわいい。あとポチ袋、心ばかりって書いてある。お正月飾り、今年は、締め飾りにしました。かわいい。お雑煮食べる時のお椀、こういうのなかったんですよね。年を越すのが楽しみだ。ということで今日も一日終わりました。今からクレンジングしてお風呂に入るんですけど、クレンジングはもう私がいつも愛用しているダブのこのセンシティブマイルドミルククレンジング、朝の泡洗顔したやつのミルククレンジング版。お気に入り紹介の動画とかでも結構紹介してます。私の肌は本当に敏感肌なので、敏感肌用のセンシティブマイルドミルククレンジングがお肌に合ってて、視聴者様からももう虜になってますとか愛用してますとか買ってみたよっていう声も普段からたくさんいただきます。メイクもすると落ちるんだけど、マイルドで洗い上がりが突っ張りしたりとか、メイク落ちてないなとかぬめっとしてるなとか、なんか一切嫌な感じがないので、まあ、使ったらわかるこの良さって感じですね。このクレンジングにしてから肌荒れがね落ち着いたので、私のお肌に合っているんだなと思って、このクレンジングがねこの世の中からなくなってしまったらどうしようってたまにね考えちゃったりします。この洗顔とこのクレンジングを今紹介してるんですけど、このセンシティブシリーズのダブセンシティブマイルド洗顔料っていうのもあって、朝紹介した泡洗顔ではない洗顔料もあります。こちらも低刺激設計で、もちろん無添加だし保湿成分もたっぷりなので、敏感肌向けで、あと乾燥肌の人とかにもすごくおすすめです。あとはこちらのビューティーモイスチャー泡洗顔料、こっちは泡の質が強い保湿タイプの泡洗顔料です。期間限定のラプンツェルなんですよ。かわいい。このダブの洗顔もクレンジングもめっちゃお肌に優しいって感じで、安心してとにかく使えるので、みんなもぜひ使ってみてください。お得なねクーポンとかもあるみたいなので、概要欄に載せておきます。じゃあお風呂に入ります。よいしょー。
豚を寝かしつけてきました。リムチョ、リムチョはトリミング帰りです。ふわふわになりました。トイプちゃんはね、本当に毛のケアが大事なんでね、大変ですよね。こんな感じ、お耳伸ばし中、ここね。ということで今みかんを食べてますもうね、今年も残りあと数日なんですけど、お家の中をね、皆さんも綺麗にして、すがすがしい気持ちいい気持ちで新年を迎えられるように、皆さんも準備できることしてみてください。年末まだ動画上げる予定です。楽しみにしててください。バイバーイ。バイバーイ。